荒川区でクルド人に対し職務質問時に在留カードの提示を求めたが、数十回にわたり提示を拒否したものの、逮捕することなく見過ごしたとして、警察の対応が甘すぎると怒りの声が上がっています。このクルド人は今年7月に殺人未遂容疑で逮捕されていますが、そもそも入管から仮放免されているだけで、日本にいることを許されていない人であり、在留カードを持たない人物です。これは入管法の問題でもあり、仮放免制度自体が被害者を増やすので、まあ、即刻この制度は廃止すべきだと思いますね。今回の在留カード提示拒否は違法にもかかわらず、警察が逮捕しないことに、荒川区議の小坂さんがツイッターで抗議しています。内容がこちらです。荒川区東尾久の熊野前交差点でトルコ国籍クルド人に対し、尾久警察が職務質問時に在留カードの提示を求めました。昨年3月のネットライブ動画が今も公開中。繰り返し提示拒否、警察への威嚇、違法薬物使用明言。在留カード提示拒否は懲役1年以下か罰金20万円の刑の対象。このクルド人、ベリバリバイ氏は今年7月に殺人未遂容疑で逮捕。動画を見る限り最終的に在留カード提示拒否で立件されそうな雰囲気がなさそうなこと。違法薬物使用を自ら酒、タバコ、コカイン何でもやっていると明言した件について捜査をしたのかと、尾久警察に問い合わせ電話しました。尾久警察からは予想通り、現場での活動の最終的対応などについては答えられない。ただ、厳正に適切な対処をしたとの答えでした。上記の動画では数十回にわたり在留カード提示を求める様子が映っていますが、それだけ頻繁に拒否される前に在留カード提示拒否という違法行為で逮捕すべき。少なくともこの動画で見られる範囲で警察の対応は甘すぎ、6分余りの動画の中で3分経過ぐらいの際には逮捕が当然、それがなされていない動画が拡散されていると外国人に甘い警察との認識が広がってしまいます。在留カード提示をしっかりと3回求めて出せなかったら逮捕という原則をということで、まあ、本当に警察甘すぎますね。クルド人がね、集まって、こうマフィアみたいになってるっていう指摘もあるので、まあそういうことを含めてしっかり摘発すべきですよね。これに対してコメントでは、警察への確認ありがとうございます。小さな子供を育てていて治安が不安です。不良外国人問題への取り組み、引き続きよろしくお願いします。これ本当不安ですよね。もう全員ね、こういう不良外国人は逮捕してね、強制送還すべきです。マスゴミ、ちゃんと報道しろよ。これなんで報道しないんですかね。ほんとあいつらは日本人被害者どうでもいいって思ってるんでしょうね。ありがとうございます。このままでは日本の警察は外国人に対して何ら対応しないと不信感が募るばかりです。ますます増えてくる外国人に対し本当に不安です。なぜこんな甘々なのでしょうか。どこが厳正に適切な対応なのでしょうかというように警察の対応に怒りの声と、まあ、不安の声が上がってましたね。被害者が出ないように警察は職務質問して犯罪を未然に防ごうとしてるんですよね。差別とか言われるのが嫌だとか、まあ、そんなことを気にしてたら取り締まりできないですから、法律にのっとって粛々と逮捕すればいいだけですよね。まあ、テレビとかもね、こういう動画を切り取って差別してるとか、まあ、意味不明なことやってますから、まあ、そんなマスゴミにもね、怒りしかないですね。